ミーム動画ってなんぞやっていう。こんぶぎー。どうもこんばんは、瀬戸和也です。みんな、ミーム動画って知ってる？こんな感じの音楽に合わせてイラストがリズムよく動いて表情が変わるっていうアニメーションミームっていうものが海外から日本に伝わってきたイメージがあるよね。最近はボカロの楽曲とかでもよく見るかな。実は僕、ミーム動画を作ったことがなくてめちゃめちゃ気になってたんですよ。なので今回はイラストレーターの僕が本気でミーム動画を作ってみたらどんな感じになるのかやってみようと思います。本当に初めて作るのでかなり手探りの状態なんですが、過程も含めて見ていてください。初心者なりに工夫した点も解説していきます。それでは行ってみましょう。使用したのはクリップスタジオペイント。これは絵を描くときに使ったよ。そして映像を作ったのは AV や UTL っていうフリーソフト。僕が基本的に映像を作るときに使うのはこのソフトです。かなり古のソフトだからもしかしたら知らない子もいるかもしれない。フリーソフトだから絵だけアイビスペイントとかメディバンペイントなどフリーで描けるもので用意できればタダでミーム動画も作れちゃうね。便利な世の中だね。ということで、やってみたいなと思ってお試しで作ったミーム動画がこれ。ビノミの歌ってみた動画の冒頭部分のここです。それから曲の音楽に合わせて動くところもそうだね。この時のミームに使用したイラストのパーツは、体の本体、目が開いてるもの、閉じてるもの、右手、左手、右手のハンカチ差分。です。ビノミはマレツさんの楽曲でいろんな意味での食に関する曲だから曲に合わせて美味しそうに食べてるイメージでイラスト制作したよ。初めて挑戦するにあたって簡単に動いてるもので試したいと思って顔のパーツは体と一緒になってるもので作りました。後でやるんだけどもっと細かく動かす場合は顔、目、口、体、髪の毛と細かく分けていった方がよりリッチに見えるみたい。パーツが分けられたら AV や UTL に持ってきてリズムに合わせてパーツを追加していくよ。パーツを切り替えるタイミングでただ動きをつけずに差し替えちゃうとカチカチってなってかなり不自然な形で切り替わっちゃうからイージングっていう動きに緩急をつける機能を使って動きをつけながらパーツを切り替えたよ。今回使ったイージングはイージングスクリプトっていうものをお借りして使ってます。イージング自体は手動で作った方が細かく調整もできるんだけど、このスクリプトがめちゃめちゃ便利で、イージングスクリプトには表がついてきて、この表の動きと番号がリンクしてるんだ。試しに使ってみるとこんな感じ。番号ごとに動きに幅があるから、やりたい動きをサクッと表現できるよ。手探りで作ってたから、今回はすべて15番を使って動かしました。手の部分は回転を使って一つの差分で効率的に動かしてるよ。そして曲の A メロ B メロ部分のここ、ずっと同じ動きで上下を繰り返してる部分だね。ここはコピペで上下の動きをずっと繰り返してるんだけど、手の動きは上に行って下に戻る。体の動きは下に行って上に戻る。で、それぞれで動きを変えていて上下をしてるように見せてるよ。ただここで問題があって、同じタイミングでスタートして同じ長さのものをコピペしてもだんだんリズムからずれていってしまってたんだよね。僕の歌ってみたを聞いてほしいんだけど、よーくじっくり見てみると実はだんだん動画の動きが曲のリズムからずれていってるんだ。ちょっと動きが早いんだよね。これミームでもよくあるのかなって思ってて、曲って実際は一定のリズムに聞こえても裏拍を取っていたり途中で曲調が変わっていったりするものもあって、だから同じ長さのものをコピペしてもだんだんずれていっちゃうっていう。ただそれって一つ一つ手探りで直すのも大変だなと思って悩んでたんだけど、 AV や UTL に紙機能があったんだよね。AV や UTL に曲の BPM を記載できるところがあって、それを入力すればこの曲のリズムに合わせて点線でガイドが出るっていう。ビノミは BPM が162だったから162と入力して出てきた点線に合わせて上下の動きをこの点線に揃えてみるとこんな感じ。タイミングが少し違うのがわかるかな？ということで、サクッと作った一作品目はこんな感じでした。問題点も見つけつつ、動きのイメージがざっくり作れたところで、年をまたいで今年の休止期間中、がっつりミームの勉強やってみようって思って作ったのが、2作目の赤毛ミーム、ショートでいろんな方がやってるのを見て、絶対やりたいと思ってイラストを描きました。前回よりリッチに見せるために、体、腕、顔、
で、3パーツに分けて、顔は表情差分でそれぞれ2から4種類ずつ制作しました。表情のイメージや構図に関しては、みんなにも色々考えたり想像してほしいから、ここではあんまりしっかりとは言わないんだけど、起承転結のようなイメージで作ったよ。パーツのイラストを用意したら、動画の作業。またまた AV や UTL の登場です。動きをつけるのはメインのルートってところじゃなくて、細かく分けて編集できるシーンってところで編集していくよ。赤毛ミームはイラストがテンポに合わせてバウンドしながら増えていくような動きだから、本家の動画を参考にしつつ、まずは素材を配置してバウンドの跳ねる動きを追加。増やしながら色調補正で色味を変えてみたよ。これだけだとただ上下に動いてるだけだから、もうちょっと 2,3 個手間を増やしてみようかなと思って、いろいろミーム動画を拝見させてもらったり、講座もたくさん拝見させていただきました。めちゃめちゃわかりやすくて参考にさせていただいた動画も概要欄に貼っておきます。すごいなと思ったのが、リサイズっていう機能、画像全体をビヨンって伸ばしたり縮めたりする機能。これを多用してぽよぽよさせる動きをより自然になるように追加してみました。スローで見るとこんな感じ。ぽよんってなってるのがわかるかな？全体のぽよんって動きに加えて顔、体、腕にもリサイズの動きをつけてみました。最初に縮めて最後に元の形に戻るって感じ。初期位置がこんな風に崩れてても見えるのは一瞬で、アニメの中割りみたいな感じで多少大げさに崩した方がいいかなと思って大げさに位置を調整してます。ぽよぽよさせる動きができたら複製してサブにも適用させていきます。動きがつけられたらルートに持ってきてミームでよく見る全体に縁取りをしたり影を入れてみたり色ずれを追加してよ。こんな感じでミーム動画2作目完成。3作品目はこれ、シスターに懺悔をっていう楽曲からのミームです。3作品目でもっと色々やってみたいと思って、首から上の顔、後ろ髪、体、腕、表情で分けてみました。メインの祈りを捧げている部分は表情を6パターン用意して、悪魔への変身後は4構図と体、頭、顔、羽、腕、と分けて制作しました。構図はそれぞれ本家様の動きを参考にしながら4パターンで動きが大きく変わるように意識しながら制作しました。パーツが用意できたら AV や UTL へ移動して動きをつけていきます。まずは祈りの部分から、ここは同じ動きを繰り返すので、一つ動きができたら同じように複製していく感じ。同じ動きを繰り返すので、グループ制御で一括で動きをつけてみました。左右に頭を傾ける動きだから、頭の部分、祈りの手の部分は左右に傾くのに対して反動をつけたかったから、体部分は右左と反対に傾くようにつけてるよ。動きをよりリッチにするために赤毛ミームと同じようにリサイズを使用してそれぞれイラストを縮めてから元の形に戻るようにしてみました。表情の切り替えでは中間点を追加して初めのフレームではかなり潰れていて途中で元のサイズに戻し最後に頭が元の位置に来るように3段階で動きがつくようにしています。祈りの部分はこれの繰り返しだね。後半の悪魔になる部分、これがすごく難しくて4つすべて違う構図だから違う動きを4つ作らないといけないっていうのが大変だった。1フレーム目見て、こんなに潰れちゃってます。これはどの構図でもこんな感じ。これを元の位置に戻す動きで1個の動きにしてます。行って帰ってきて1つの動きって感じ。動き自体は赤毛ミームとほぼ変わらないんだけど、工夫したのは腕の部分、腕の中心点を腕の付け根にすることで、くるくる回しても腕の付け根、肘の付け根からしっかり回転する動きになってるよ。体や頭の動きを全部つけてから、その動きに追従するように腕の動きをつけて、最後に表情っていう感じで動き付けをしてみました。赤毛ミームと同じようにイラストに影を入れたり、縁取りをして動画上でテキストを入れたら完成。3作品目はこんな感じで完成しました。本当は髪の毛とか目と口別で分けた方がより動きがリッチになったかもって作りながら思ったんで、次作るときは別で分けてみようと思ってます。
去年から年をまたいでミームの作品を数個手探りで作ってみました。今後もおそらくたくさん見る機会があるであろうミーム文化、僕も大好きだし、作ってみてすごく楽しかったし、数少ない工数で魅力的に見える工夫とか試行錯誤が学びにもなったんで、イラストを動かしてみたいって子は顔と目から分けるだけでもかなり変わってくると思うよ。よかったらみんなもぜひ試してみてね。参考になったよって子がいたら高評価、チャンネル登録してくれると嬉しいな。それでは次の動画でお会いしましょう。じゃあね、バイバーイ。